はい、ひなちゃん。で、今日、ひなとくんのお食い初めしたハマグリのスープと、スープ。ちょっとこれ、これもお食い初めのやつ入ってるからね。スープ？スープだった。うん。はい。いただきます。いただきます。こんなんだろ、卵と、なんか魚のすり身とエビ。卵口に一瞬入れようとしたけど、なんかちょっと噛んでうーみたいな顔した。おいしい卵、うん、本当においしいと思ってる。ママがおじそれね、なんかさお魚のなんか意外と躊躇なく、まあ躊躇はちょっとあるけど食べるよ、ね、食べる、ね、あれでも書いてあるかな、映んないか、ギリ映んないか、なんか料理名書いてある、うん、あるよ、あ、ついてない、これついてる、うん、書いてあった、あ、うん、エビとアスパラのテリーヌ、ああとチーズだて巻きだってよ、だってほのちゃん、チーズのだて巻きとエビと、うん、エビとアスパラの、え、アスパラ、うん、アスパラ、アスパラのテリーヌだって、アスパラ、うん、うんうん、これやっぱ餅だったんだね、この乗せてないやつは、うん、なんかこれあんこかなんか入ってた気がする。ああ。あ、指さしたから欲しくなっちゃった。でも虫だから危ないよ。スイカの粒々とかだったら食べれるかな。危ないから。わかんないけど、あの量多くなければ飲み込めるかなと思って、2、3粒とかさ、そういうのだったら。赤飯食べたいのかな、その、うん、わかんないけど、なんかピンクのお米だから食べたいのかな、はい、なぜ初めてほのちゃんからまずいって言葉聞いた美味しくない、まずいの、びっくりしたね、ね、初めて聞いたよね、まずいって、悪いフフフフ、普通のお米の方がいいでしょね、普通のお米の方が良かった？だよね面白かった、暑いだったのかな、あ、かな、え、でも暑いかな、確かにまずいって言わなそうだよね、うん、もしかしたら暑いだったのかも、暑い、暑い、暑かった、暑かった、二人とも聞こえたからまずいかと思ってた、うん、エビとかここら辺食べないの？今日しか出ないよ、なかなかそういうの。そうだよ。エビ、エビさん。エビさん。エビさんパクって食べてみな。美味しいよ。向きが。ちっちゃく切った方がいい？かな。切ろうか。なんか、噛みちぎれないからなんかうえーってなるよね。待ってね、ちっちゃく切ってくれるって。あ、うん、ほどかない、ほどかない、どうしようか、貸して、はい、どこで切る、パパが切ろうか、
おいしい、うん、食べるんだ。おいしい。なんか食べるようになったね、急に。もう急にいろんなもの食べるの、いいことだね。びっくりだわ、本当に急になったら。エビ美味しいの。これさっき食べたじゃん。そっちが良かった。お餅はね、もちゃん危ないよ。詰まっちゃう。何歳以上だろうね。3歳以上であることは確実だよ。こっち食べる？ちょっとピンクのご飯。ちょっとだけね。はい。これさっきの熱いだったのかな。食べた？うん、普通に食べたから。熱いだったね。でもやっぱまずいなのかな。まずいって言ってそうだよね。本当？でもの割になんで食べるんだろう、2回目。やっぱ明らかにでも熱いじゃなさそうだよね。スープ。やっぱりさっき食べたのが。おいしい？おいしい。集中してミッキーさん食べないかね。うん、あ、うん、今ご飯食べようとしてるけど、どうなんだろう。本当に欲しいの？さっきはまずいって言ってない？でもこれね、はい、また置いとくね。おいしい？まずい。絶対言ってるよね。周りになんで食べるんだろうね。パフォーマンス？まずいって言いながら食べるみたいな、青汁みたいなやつで。あー、おいしい。おいしいの？あれかな、こっちの赤飯のまずさを確かめて、あの白米の美味しさを実感してんのかな。変なの引っかかった？ん？見て、なんか引っかかった？なんか引っかかってんの？取れた？取れた？取れた。うん。この辺食べれば美味しいよ。え、卵。卵。で、テディーヌ。テディーヌ。ん？で、ハマグリのスープ。ハマグリのスお話ししてるだけ？いや、ちょっと泣きそう。ね、うん、
ミルクかな。うまちゃん。うん？うまちゃんじゃない、ミナトだよ。うまちゃん自分じゃん。うまちゃん。うん。さっきほもちゃんみなとクイズしてたからわけわかんなかったな。ちっちゃい頃の写真見せて。あっちは。エビ？エビはエビ。エビ、エビ食べよう、エビ。プリプリ、プリプリだよ。うん。あん。プリプリ？プリプリ。食べれば？あーんって。うん、食べていいよ。どうした急に。しょっぱい。しょっぱい？甘い。ね、甘いは嘘でしょ。適当に言ってるだけでしょ。おいしい。うん。うん、美味しいね。ハム美味しいって食べてる。最初多分適当に言ってるのか、しょっぱい、甘い、美味しいって言ってた。みなとくん、ミルクできたよ。ミルク？うん、ミルク。うん、お腹空いてるときお話いっぱいするのかな。多分そうじゃない。うん、もぐもぐ、いっぱい噛んでね。もぐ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 。うん。うん。おいしいね。あ、すごいおいしい。な、なんて？うん、大丈夫、こっち食べよう、ご飯。お水もあるからね。じゃあテリーヌとか美味しそうだよ、テリーヌとか卵。美味しいよ、多分。ママがこれ。卵こっち。伊達巻き。おいしい。おいしくなかった？おいしくなかった。あのテリーヌと伊達巻きはちょっと違うのかな。あ、うん、一口だけ食べてそれ以降手全然つけないけど。じゃあチーズの伊達巻きだよ。あ、一気のハム終わった。うん、一気のハム終わった。すごい、ミッキーのハム終わったって言った。すごいね。あとあと。うん、トマトあるよ、まだ。あ、ご飯出てる。ご飯ついてる。一緒にパクって食べちゃいな。パクって。ご飯ついてるの嫌なの。あ、あ。じゃあ取らんね、はい。
トマト美味しい？トマト爆食いするの？ここから。うん。トマトおかずにご飯食べるの？ひたすらトマト行くね。このゾーンに入ったよ。トマトそんな美味しいの？うん。ご飯食べな、ご飯も。トマトなの。うん、トマト終わったね。バイキンマンとホラーマン出てきたね。ホラーマン、ホラーマン、うん、ホラーマン。美味しい？美味しいの？赤飯より全然美味しい？赤飯まずかったの？赤飯美味しくなかった？赤いお米。美味しい。ご飯もりもりだ。何？スープはスープ、ハマグリ。ズズズって飲んでないんじゃない？まだ。美味しい？そんなにかな。ちょっと独特な味するっけ、ハマグリ。いや、でも別にそんな、おいしそうに美味しかったけど。聞いてた？うん、みなとミルクごくごく。ごくごく。うん。お水は？お水大丈夫？あ、それ伊達巻き。何食べる？電話したの？なんか、うん、まあ、ね、いろんな意味かけ直せないから。ああ、ミルクあげてるし、ミルクあげてるし、あとでかけミルク、ミルク、うん、キャベツも好きだね。ママが出てる。ん？ママ子。ママ子？卵？卵を食べないの？美味しいよ。卵美味しくなかったの？普通のさ、うん、作る卵焼きとか食べるのかな？食べてみる？あ、食べてみるじゃない。今度作ってみる？作ってみようか。久々に。食べるようになってるかもしれない。ね、
まあ、ちゃんはどっちの方がいいんだろうね。なんか、まあ、基本俺しょっぱい卵焼きしか食べない方だけど。あ、そうなんだ。甘い卵焼きとしょっぱい卵焼きどっちがいいんだろうね。いやどうだろう、ママもね、しょっぱい方が好きだけど、結構お弁当とか入ってるのってちょっと甘いっけ。あー、そうだね。そうだよね。食べてみな。食べな、食べな、卵だて巻き。そう、手でもいいから食べてみな、あぶってかぶって、かぶって食べてみな。ちょっとだけかじった、まだ。おいしい？うん。本当においしいと思ってる、うんなの、それ。うん。でも、肉来てたんだね。そうなんだ。気づかなかった、数人一回は。むちゃん。食べちゃいな、食べちゃいな。お、めっちゃパクっていった。大きめに、お、伊達巻き。おいしい？あ、よかった。あれだね、お正月とかも伊達巻き食べれるね。かな。うん。梅ちゃん。キャベツ終わったね。エビとかテリーヌは？ほのちゃん。ほのちゃん。梅ちゃん。これは？テリーヌ。ご飯もあるよ、まだ。ほら、はい。寝て食べんの。おいしい、おいしい。ご飯の、ちょっとここに落ちちゃったよ。おいしい。おいしい。うん。あと、エビと、伊達巻きとテリーヌだけど、食べる？どうする？うん。いらない？いる？また。卵食べんの？もう卵食べるじゃん。いろいろ入っててなんか可愛く見えて嬉しいみたいな。どうなんだろうね。ねえ。最近単純に食べるようになったのかいろいろ。急に。美味しい？パクってもそのまま全部いっちゃいな。むちゃんならいけるよ。むちゃん。うん、全部あーん。うん、うん、もう伊達巻き全部食べた。おいしいね。うん、おいしい。うん、エビはエビ、エビとあとテリーヌがあるけど、うん、それエビ、プリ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 、やる、パクって、そのパクっていっちゃいな、パクって。うん、パクっていかないの？もうもうもぐもぐして、まず口の中これ食べない？もういらない？こっちもこれは？これいらないの？テリーヌいらなそうだね。あ、やばいやばいやばい。テリーヌいらない？テリーヌいらないって。食べちゃうね。エビなんか一気に詰めた。手で拾って。大丈夫？噛める？でもちっちゃくしてるからいける。うん。ちっちゃいやつだったし。すごい食べたじゃん。全部食べた？エビは全部食べた。
でもテリーヌだけちょっといらなかったっぽい。あんまり好きじゃないのか。あと緑だからじゃない？かな。ポークいらないでしょ。スープだよそれ。あとスープで終わりとか。うん。まあ、テリーヌ以外は全部食べたのか。あとスープ、テリーヌとスープ以外。スープ飲まない？言えない？遠い飯出した。みんちゃん終わろっか。ごちそうさまでしたわ。スープくるくるしてる。くるくる。みんちゃんお口の中もぐもぐして。もぐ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 。うん、いいね。ごちそうさまでした。うん、え、怖っ。あ、大丈夫？吐きそう、吐きそう。大丈夫？え、ヒリ大丈夫かも。あ、怖い、わかんない。大丈夫かな。大丈夫？もうやめとく。一旦寝たけど、これ飲むよと思ってあげそうになった。なあ、ちょっと危ない。あ、ダメかな。頑張ったね。ママ持ってるよ。大丈夫？みなと。みなとは本当にね、小食ちゃんだね。みなちゃんもういらないでしょ。お酢ちょうだい。まあいいや。終わるね、ほのちゃん。ごちそうさまでした。ごくごく。持ってごくごくしてみて。飲むの？もうお食事の時間あと2分だよ。でもあと2分でお食事の時間終わっちゃうよ、ほのちゃん。ごくごくするならあと2分のうちだよ。いいの？そんなに時間経ってた？うん、もう28分ぐらい経ってる。ちょうだい。ごくごくして。いっぱいゴクゴクしていいよ、もっと。ゴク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 。うん、美味しい？なんかネギ？じゃあゴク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 は？ゴクゴク言ったら飲んでくれる。いっぱい飲んでいっぱい。そのままゴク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 。うん。あともうちょっとだ。おふも食べた。本当。こんなだろうなと思って入れたんだけど。うん、すごい。なくなった？もうちょい？お、すごい。ほんちゃんすごい。ごちそうさまじゃん。全部飲み切った。えらい、パチン。おいしい。ごちそうさまでした。めっちゃ美味しい。うん、口の中でもちゃんときれいにしてね。